今こそ出陣の時。風の行く先を。よいしょ、せーの、ドカーン。ボンボン爆弾。ボロク、主婦の方へ。ほっ、へい。さばきの一歩。風を見切りました。よいしょ、どれ。我が名はドアクシンクなり。はい、火力全開。無念無双、すべてを無へ。はい、なんだな。この身こそ永遠なり。感覚がよ風の上だ。雲の行く邪魔者の稲光、パチキリ、すなわち永遠なり。無論です。はじけろ。何ぜ。あっ、風の行く先。はじけろ。無力でも滑稽です。暴力、ドッカー花火。この目で属性を見届けましょう。見切りました。よいしょ、無我の境地。見切りました。ふっ、そこ。ライフォール、永遠の土を照らす。もっと早く。へい、
出せ、宣言せよ。はじけろ。邪魔者を断ち切りましょう。もみちが散らまくを、あなたを切り裂きましょう。ここより弱滅の時。さあ、よっ。あなたとの契約を守ります。
何をすればいい？難攻不落。ヒュッ。虫けらが神を見ようと。ふっ。渦潮よ。坂巻け。剣与盤石。諸教の無常。裁きの雷。眼王帝君のためについていきます。諸教の無常。
くず。お触り禁止。初装浄化よっ。岩山八九。生きた前ここにて命じる。裁きの雷槌。剣女盤石。重悪昇格。次の仕事は？この仕事は排除するべきですね。ここより弱滅の時、逃げ道はありません。せっせっふっやっはっそこ戦法開け、権限せよ、諸教無常。新天道地。いざ。鎮圧。お触り禁止。
だ行ったことのない場所がたくさんあるの。これでよし。いつでも出発できる。丸見えね。風の赴くままに。召喚化粧。次の仕事は？はい。よっ。よっ。ついていきます。次の仕事は？運動が必要です。お触り禁止。岩王帝君のために。風を知れ。覚えたわよ。宝箱を残した人も契約に従ったのでしょうか。
風の赴くままに部外者禁止。し風の行く先を雲なく借りなく時きお触り禁止。行こう。覚えたわよ。と。Thank you.
星と深淵を目指せ。ようこそ。無事今日の依頼をた。つなぎましょう。仕事がまた増えたか。何か悩み事？一緒に。やっぱり自分の目で見てこそ世界の美しさを感じられる。
何か用ですか？私に答えるのだ。いざ。私のお家にいらっしゃい。痛くしちゃ。風の行く先を風。雲の行くごと。見切りました。せ。はっ。せ。はっ。スカッと。逃げ道はありません。雲の借りなく時。風の赴くままに稲光、すなわち永遠なる裁きの雷。そこ、ふっ、はっ、せっ。仕事の時間ですか？
見切りました。これこそが知恵の伝道。この仕事は排除するべきですね。部外者禁止。風の神、我らを導きたまえ。逃げ道はありません。部外者禁止。次の仕事は、拙者を連れて行くのか？手をつなぎましょう。風の行く先を。おい、私のお家にいらっしゃい。畜生。
風の雲の行くごとよ、風よ、私にこっ裁きを受けよ。覚えたわよ。風よ。
行こう。風を知れ。痛くしちゃうかも。
度にもう一回。律令呪言おとなしくしやがる。風邪ひくなよ。しびれさせちゃ雷光意図美しきかな。チョック呪言や元気出してよ。これこの瞬間、お前は永遠。チョック。やみつきにならないでね。有限なる雷鳴。律令、チョック。風邪ひくなよ。痺れさせちゃうわよ。律令呪言、律令振動の権限、呪言チョークすまんすまん。ちょっとビリビリさせないとね。逃がさないわよ。やみつきにならない。具現化せよ律令。よっ、有限なる雷鳴。この瞬間、お前は早く投降しなさい。呪言律令。おとなしくしやがれ。風邪ひくの？逃がさないわよ。チョック。律令、雷光意図美しきかな。チョック。
呪言。こいつはどうだ。この瞬間しびれさせちゃうのに。直呪言。直ミュージックスタート。振動の権限。はっ呪言。風邪ひくなよ。やみつきにならないで。チョック律令。すまんすまん。有限なるライフ。チョック律令呪言。は早く投降しなさい。みんなを守るからね。これ姿を残さ。ジョック、ライフをいと美しきかな。風邪ひくなよ。呪言律令ジョック。今のうちに急いで研究。よし。
分かりました。全身全霊を尽くす忍耐と水的な意志を持つ意志。Thank you.
たまにはのんびりするのも悪くないな。
なぎましょう。し風の行く先を。はぎ取りなさい。火炎よ、燃やし尽くせ。風の赴くままに。行こう。
いざ。
フ丸見。リシアが30人団に入ってくれたらいいんだが、彼女のようにまっすぐで頼りになる仲間が必要だ。団にある軍用物資を適切に配らないとは。インテリ連中たちと話すの疲れる。団にある軍用物資を適切に配らないとは。知ることがないなら、私が遊びに連れて行ってあげましょうか。
生たちと話すのが疲れる。団にある軍用物資を適切に配らないと。インテリ連中たちと話すのは疲れる。やっぱり自分の目で見てこそ世界の美しさを感じられる。インテリ連中たちと話すのは疲れる。インテリ連中たちと話すのは疲れる。団にある軍用物資を適切に配らないと。インテリ連中たちと話すのは疲れる。団にある軍用物資を適切に配らないと。インテリ連中たちと話すのは疲れる。
知ることがないなら私が遊びに連れて行ってあげましょうか。何か悩み事？一緒に考えてあげるわ。芝居と同じように仕事にも迫力が必要だ。まだ検査してないかと思っていた。どこでした？仕事にも迫力が必要だ。まだ検査してないところ。